さあ石満中チューバーヒデマンです。いや最近ねちょっと何かと忙しくて動画全然上げれたいんですけど、やっぱりね石垣島の魅力は伝えていきたいんで、 YouTube はね時間見つけてどんどんアップするようにするんで、まあ、今後とも皆さんよろしくお願いします。で今日ですね石垣島で人気の取れない居酒屋で有名な人志に行くことになったんで、久しぶりにね人志を紹介したいと思います。なんかね僕の知り合いとかが石垣島人志の会っていうのをやってるんですけど、人志の予約が取れたら東京とかね全国からこのためだけに来て人志に行くっていうね、なんとも贅沢な飲み会なんですよ。なのでその様子もお届けしたいと思います。はい、といった間に着きました人志一丸当店です。最近 YouTube 撮ってないんで、ちょっと今日 YouTube 撮ろうかなと思って。ああ、お疲れ様です。お疲れ様です。今日 YouTube 撮ってもいいですかね。もちろんもちろん。回しましょう。じゃあはい、石垣人志の会のメンバーですね。はい、人志の会もある。人志の会何回目でしたっけ今日。人志の会でももう7回目、6回目7回目ぐらいじゃないですか。すごいですね。あれですよね、だからもう人志に予約が取れてくるんですよね、石垣に。取れ、なかなか取れないから毎回取っていく。なんともなんとも贅沢な。それお店の方知ってるんですかね。いや知らないと思う。知らないですよね、はい、知ってます。次でも5月なんですけど。あ、もう5月のも取ってるんですか。いや今今日取る。あ、今日取る。5月20人ぐらい来るんじゃないかって話。ええー、5月最高ですよ。何がすごいかって、まずとりあえずおすすめのやつを4、5種類を頼むんですけど、その後何食べたいって言ったらこれおかわりってみんな言うんですよ。おかわり、そのぐらいやばい。の聞いたポイントを言わないといけない。これはね、うまかったらおかわりするんで。はい、行きましょう。これうまい。これ尿酸の、薬をもう一杯飲みます。マグマさん最初来るとめちゃめちゃ面白いです。はい、これも名物の一つです。ネギまみれ。え、チケットないけど。いや、手つきにするシステムで良くないのは他の企業がお取り置きシステム。イエスか、はいはいか、イエスか。どうぞ、ここに持ってきてくれたら。そうそうそう、これは安定ですね。うまいに決まってる。これ塩、塩、はい。いやー、うまくない。うまい。塩もうまい。塩の方がうまいかも。塩の方がうまいかな。いや、マジで。なんか塩うまい。マグロ専門店、ひとしなんで、マグロ2時盛り合わせ。やばい。溶けた。溶けた。溶けますね。はい、縁側の握り。なぜかこの縁側はね人気なんですよ。
コリコリしてて美味しいからかな。うまい。これやばい。はい、超うまい。噂のおかわりが来ましたね。おかわり、おかわり。さっきみんな食べたんですけど。あ、もう、大丈夫です。たぶん、飲みも。体動かせ。あらへん。安泰です。飲みも。東京に来てるんだろう。どんな状態でも、頼むと入れ食いなんですよ。あ、それ、こっちで。居酒屋ひとしなのにパティシエが作った本格デザートっていうことで、さっき店員さんが、ね、売り込みに来てたんですよ。あと2つしかないんで取り置きできますって言って、まあ、取り置きしてもらったんですけど、そしたらね、後からもう2つ注文できますって言って合計4つ頼みました。こちらですね。下のコーヒー、的に思ったなんかコーヒーゼリーみたいな。居酒屋の、ね、本格的な居酒屋コーヒー、なんかね、ちょっとビターな感じが、あの居酒屋のデザートなんだ。ちょっと大人っぽい。レポート上手ですね。あ、いいですね、食べてください。食べてください。アレアの代表の人から、ちょっとなんか落ち着きます。あ、うまいうまい、落ち着く。甘くない、全然甘くない。酒を飲む前に食べちゃうと、そらっと酒が飲めないから。なんか締めになった感じがして、逆に今じゃないっすね。海のクリーム煮みたいな。これ俺の一押しだ。はい、これね、僕の一押しですね。エビクリーム、これがうまいっすよ。あ、うまいです。濃厚。うん、うまい。これだ、これ。うまい。あ、うまい。うまいっすよね、これ。蓋して食うってね。めっちゃ美味しい。レギュラー決定です。次からもしかしたら、あのスタンダードに入る。はい、レギュラー。めっちゃ冷たい。よいしょ。で、ペイペイの人は、待って、LINE に送ってくれるんですか。今出します。待って、ペイペイ、ペイペイが通過したら1800円と返します。あー、欲しくない。6000円でちゃんと押してくれ。次の予約。あ、もう取れたんですか。これ別じゃないです。ちょっと取ろうか。あ、もう電話、めっちゃ電話がきてる。めっちゃ電話がきてる。セラマさん、5月31日は取れるらしいですけど、それで行きます。行きましょう。じゃあ20で。5月何日ですか。最終日31。人数は20名様。いいっすよね。うん、今回やばいよ。いっぱい来る。めっちゃ来ますよ。厳しいかもしれない。最マックス何人。20無理かもしれない。マックスが何人だ。値段帯様が10名、9名を見てまして。早いね、みんな早いな。多分ちっちゃいです。マックスも入れるところ。もしそれが18のなら18に合わせます。人は。いや、まあまあまあ、ショット取らせて。あ、大丈夫ですよ。若いから。若いしていかして。もう、はい。食べてもいいですか。どうせしていいです。勝手に持ったペースで、後で連絡してもいいですか。はい。カズキに。僕にじゃあ。はい。090。はい、おっと、山本さん、はい、予約行けたんですか。行けました。20名。5月31日の、7時20名で取りました。ありがとうございます。来てください皆さん。ということで、はい、次の予約が5月31日、はい、7時。じゃあ、このもしかしたら YouTube 見て
くれてる人が来たいというかもしれないんで、呼びますか。はい、お願いします。山本で撮っておりますんで。あ、いや、いや、ま、でも何名で撮ってるんでしたっけ。20名。20名。あ、20名。あ、もう何名来るか分からないですけど、一応じゃあ先着2名ぐらいにしておきますか。2名さんがいい。もしこの YouTube 見て一緒に等しい来たいという方がいたら、先着2名で、あの、受け付けますんで、ぜひコメントください。よろしくお願いします。みんなで等しい楽しみましょう。等しの会です。等しの会、はい。こうやってメンバー増やしていきますか。ひとしに怒れないですから。増やしすぎだよって。よろしくお願いします、はい、じゃあお待ち、コメントお待ちしております。はい、じゃあこんな感じで久しぶりのひとし楽しめました。いや、やっぱりコスパもよく美味しくて最高でしたね。はい、じゃあ本日もご視聴ありがとうございました。